オークション会場に来ました。まずは腹ごしらえからします。今日は3日前に動画アップした車両が競りに落とされました。栃木県の業者が買いました。それによって赤いキツネか緑のタヌキ、どちらか一箱もらってか買えることができます。軽自動車の下見です。東北地方では軽自動車が不足しています。高値で現地の人は買えないと思います。できるだけ安い軽自動車を仕入れて、できるだけ東北地方に送りたいと思っています。今カーエージェントを募集していますが、別に夫婦に入る必要はありません。できるだけ多くの車の情報をいただければ幸いです。それによって報酬をお支払いいたします。それがカーエージェントという仕組みであります。